皆さんこんばんは。こんばんは。ミルカでございます。私たちはですね、フォルクローレとフォルクローレと言いまして、アンデスの方の音楽です。いわゆる昔インカ帝国があったあたりの音楽をやっております。ただいまやった曲はミ・ラサ、我が種族、という曲で、ちょっとフォルクローレの中でもですね、ちょっと変わった曲なんですけど、オープニングにこれを持ってきてみました。フォルクローレっていう曲がね、どういうジャンルなのかって皆さんちょっと分かりづらいと思うんですから、一番皆さんのご存知の曲をちょっと一曲やってみたいと思います。どうぞどうぞ。ちょうど今いいところですからちょうどいいところですね今。じゃあ最後の曲を始めさせていただきます。すみません、そう皆さんご存知の曲「コンドラ飛んでく」を
コンドラ飛んでくはね、1970年代に、サイモンとガーファンクルが取り上げまして非常に有名になりましたけどね、彼が取り上げたのはその前半部分、今後半部分皆さんお聞きになら、あまり聞いたことないメロディーだと思うんですけど、前半部分にですね、何でしたっけ、不義になるくらいだったらトンカチになった方がいいっていうのをトンチカイが歌手でつけてましたけど、本当はあれはですね、インカの最後の皇帝のことを歌った何でしたっけ、ミュージカルじゃなくて何でしたっけ、オペラのために作った曲なんですね。今聞いていただきます。で、続きましてですね、これも皆さん割と小学校の音楽の教科書なんかに載っているんですけれども「風とケーナのロマンス」という、曲をお送りします。皆さんね、あまり見慣れない楽器をね、だと思いますけど、後で楽器紹介とメンバー紹介いたしますけど、一番端で吹いておられるのがこれはケーナです。風とケーナのロマンスという非常に美しいメロディーの曲ですけど。
どうもありがとうございました。明るくして手元がなんか見えないみたいで弦が黒いもんですからね。はい、ですね、割とね綺麗なメロディーだったんですけれども、続きまして、ちょっとね悲しい曲「悲しい人」という曲、野球のという曲なんですけれども、まあ演奏してるのはみんな楽しい人なんですけれどもね、こう曲調はこう悲しい気持ちでぐわーっと盛り上がってくる、そういう曲なので、それが表現 MC が楽しそうできればと思いますので、お聴きください。あ、いやいやいや、手元がちょっとごめんなさい。
あ、どうぞいらっしゃいませ。僕らの先輩バンドの方が来られたので、どうぞ入ってください。今日12時の方でですね、コンサートやっておりまして、僕らもね、先ほどまでちょっと見てたんですけれど、素晴らしい演奏してますよ。後で何曲かやっていただくんですけれど、座れますか。こちら取っときましたから、カンナさんのために僕は取っときました。お待ちしてました。ですね、何でした？いた。視線でした。すみません、メンバー紹介と楽器紹介をしようと思ったんですけど、この曲が終わった後にいたします。今ね、真ん中の長岡さんと言いますけど、長岡さんが持ってる楽器がサンポニアという楽器なんですけど、このサンポニアをフューチャーした曲で、緑の大木、大きな、大きい緑に茂った大木を歌った曲です。レーニョベルで。ここでね、メンバー紹介をいたします。皆さん向かって左からですね、先ほどご紹介いたしましたけれども、フルプログラムの中ではですね、メインの楽器になると思います。ケーナ、吹いております大里さんです。大里です。よろしくお願いします。今日のお客様の3分の1は大阪一族でこういうふうになっております。続きましてですね、先ほどご紹介しましたけど、サンポニャ来られます、長岡さんです。長岡です。よろしくお願いします。サンポニャ大きいのからちっちゃいのありましてね、一番最初に見たのはトヨスという非常に大きなサンポニャ、それからちっちゃいのはチュリっていうですね、本当にこのぐらいの大きさのやつもあるんですけども。ビルビンをね吹く要領で、音が鳴るというものです。それから真ん中がですね、
ボンボ太鼓なんですけれどもね、普通の太鼓と違いまして波してありません。毛が生えてます。このボンボをやっているのが深澤照美さんです。深澤さんはですね、半月ぐらい前ですかね、半月ぐらい前初めてフォルクローレという曲を聴いたんです。それまで全く知らずに、この楽器を当然触るのは今日で3回目ですね。ちょっと太鼓がいないということで私と三浦がちょっと騙してですねお願いしてやりました。それから私が持ってるのはこれチャランゴという楽器です。ウクレレ、見れば分かりますとウクレレぐらいでちょうどチューニングもですねウクレレとほぼ同じです。低い方からソドミラというふうになってますけど、もう一本高いところにミの音がつくとこのチャランゴになります。マンドリンと同じで、ね、復元になってまして5コース、全部10本の弦が張ってあるわけですね。そのような変わった楽器ですので、また一つよろしくお願いしたいと思います。地味な楽器だったので忘れましたけど、ご覧のようにですね、普通のギターなんですけれども、実はこのチャランゴとかですね、非常に高い音を出すんですから、低音楽器としては非常に大事な楽器ですね。先ほど12期でアンテネスさんの方も縁下の力持ちというふうに表現されてますけど、うちの場合は縁下の太鼓持ちよいしょ三浦君です。よいしょっとこのギター普通に言いますけど非常に高価なギターで100万ぐらい10台買いますね非常にね高価ですけどね、うちのバンド入って古いギターしかなくて新しいギターどうしようかと考えた時にですね、今日来ておりますけど奥さんがですね鏡の裏から重量の小判を取り出してですねこれで買ってきなさい山之内和夫って裏に入ってる一部銀しかもらえなかったんですね。そういう素晴らしいギターであります。なんだっけ草吹き、それではですね、ちょっとしっとりした曲で草吹きの家という曲を聴いていただきます。
楽しい時間も過ぎるのが早いですね。最後の曲になりました。この後アンコールがありますのでアンコールという言葉をお忘れなく、ですね、最後の曲をやらさせていただきます。ラ・マリポーサという曲で、題名はですね、蝶々というんです。途中でね、手拍子、足拍子入ることがありますので、ご協力のほどお願いいたします。すごい。いや、そんなスタンディングオベーションやめてくださいよ。じゃあ、皆様、割とご存知の曲だと思いますが、花祭りという曲をやらさせていただきます。
言いますと、今来ていただいたアンデスさん、我々のインスタンバンドなんですけどね、このうちの演奏を聴くためにわざわざ来ていただいたもんですから、後でもう一回同じのをやらさせていただきますので、本当に申し訳なくね、5分ぐらい休んだらやりますからね。前半の3曲だけ。申し訳ございません。ありがとう。皆さんね、お酒をたくさん飲んで帰ってください。すみません。いやー、本当に申し訳ありません。マジで本当にとんでもない。教えてください。静岡でフォルクローレやっておられますグループアンテネスさんなんですけど、せっかくだからちょっと2曲ほどやっていただきたいと思います。なんか出しゃばっちゃいましてすいません。本当聞くだけのつもりで来たんですけど、と言いながら楽器をなぜ持ってるか。はい、じゃあイルカミルカさんのお二人ちょっとお力をお借りしたいと思います。大沢さん、実はですねグループアンテネスという静岡を中心に活動しているグループなんですけれども、長岡君と大沢さんですね実はメンバーなんですよ。メンバーなんです今休止中ということでイルカミルカの本人の星を入れて、活動を始めたということで、私も本当に新しいグループができて嬉しく思います。ではちょっと今合わせをやってますので、合わせが終わり次第、1曲ほど聴いてください。今即興で合わせて相談してますので、もうしばらくお待ちください。準備よろしいでしょうか。さっきから髪が早い。あ、ボーカルマイクですか。そうですね、ボーカルのあ、これいいですよね。はい、では1曲目、ミルカさんと、グループアンテネス、
共同の演奏で、ジョイット演奏ですね。はい、聴いてください。素焼きの鐘。本当に、いいですね、楽しいですね。
では次の曲ですけれども、次で、終わりにしたいと思いますが、アルティプラーのアンデス高原という曲を聴いてください。
皆さんどうもありがとうございました。アンデスの皆さん、アンデスの皆さんどうもありがとうございました。今日本当にわがまま言って本当に申し訳ございません。先ほど申し上げました事情によりもう一回だけね、最初の数曲だけ、うちの方でまた演奏させていただきます。申し訳ありません。じゃあゆめちゃん全く同じように。嫌そうな声出すなよ。みんな同じこと思ってんだよ。動かしちゃったんだけどねえ、ちょっと待って、これちょっと見て、お願いだからこれ動かしちゃった。どこから見るの？動かしちゃったね。大丈夫？動かしちゃった。どうせ三浦映してないから。4曲を3セット。3セットになる。めちゃくちゃやる気じゃん。
2回やってよかったかな。じゃあ続いて、皆さんおなじみの、もうすでに全部おなじみになってると思いますけどコンドルは飛んでけエルコンドルパスタです。いいかもしれないです。あ、そしたらサイモンとか。違ったバージョンでしたいんですけどできませんので同じバージョンで。そうですね。弦楽器はないから右手が。左手はどうか右手がない。
この後はカラオケタイムになりますからおー、挑んでください。この後あと1曲我慢してね。7番までやる「
いや、面白かった。張り切りすぎましたね。熱いのは伝わりました。ただの汗っかきです。皆さんあれどこからですか？松岡。俺の駅だよ。悲しいから。松岡の M の100です。上は150、300。100で10万。そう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 。教えてもらわなくて。